初開催となります。ヘキシブオブザイヤー2025スタートとなります。豪快くしゃみ賞12作品がノミネートされております。こちらはですね、まあ目玉と言っても過言ではないかもしれません。やはりくしゃみは豪快が一番。こちらのくしゃみ賞を見て、くしゃみ賞を決め、そして最後のヘキシブオブザイヤーを決めたいと思います。それでは見ていきましょう。豪快くしゃみ賞です。Number 1. Number 2. 豪快。Number 3. 好きというより端っこが好き。あ、拍手。おやすみ、おつりよなー。あ、ハクションでそう、待って。Number 4. くしゃ。くれ。まあ豪快。Number 5. Number 6. Oh, I have a sniff. Number 7. していきました。はい、というわけでね、豪快くしゃみ賞12作品のノミネートでした。それでは発表します。豪快くしゃみ賞はリオーナです。おめでとうということで、リオーナが豪快くしゃみ賞をもぎ取りました。逃がさない